銀のスプーンプレミアム三つ星グルメ。竹内さん、よろしくお願いします。はい、今夜もプロ野球からお伝えします。セ・リーグの首位を走るヤクルト、これ花で見るかじゃん。対するは広島の前田健太投手です。ヤクルトは1点を追う6回、チャンスで8番相川。2対2の同点に追いつくと、なおもチャンスで代打竹内。レフトへの犠牲フライで広島先発前田健太から逆転に成功します。そして1点リードの9回、守護神イム・チャンヨンを投入。しかしツーアウト3塁のピンチで迎えるは代打前田智則。お母さんはここにさ白いさ線みたいなのあるでしょ。これで落ちないようにしてるらしいよ。これで殻から落ちないようにしてる。これか。そう。あ、ついてるね、殻によく。これで今手がなくても殻から落ちないようにしてるの。そう。いつもんね。糸違うやつに切られちゃったやつもいるんだってね。なんか一番顔してるよ。お父さんがプリントバックしてる？お父さんの脇が落ちる。いいじゃん、可愛いでしょ。全然。一体何ができる？はい、ちってるでしょ。何もできないと思っていました。ほら、手は一本はもう完全に外れたよ。あなたの気持ちこれ綺麗に映んなくなっちゃったな。角度の問題、明るさの問題じゃん、角度と。することで誰かが助かります。反対だと取れるんだきっと。こっちからだと逆光になっちゃう。天然ミネラル麦茶。夏はミネラルで乗り切ろう。香ばしくてカフェインゼロ。伊藤園の天然ミネラル麦茶。あなたは見つけた。うん、やっぱりそうだ。2ステップのシャンプー。綺麗に取れるな。女性たち。新しいシャンプーの形、ノズバイカリエ。今日はジャンジャン食って。110円引きだしね。お父さんが映っちゃうんだけど。 110円増しでも大手。どうしてもお父さんが一緒。ゼリヤ製薬。お疲れさん、お疲れさん。私の体を疲れにすごい嫌な感じでお父さんが映る。さあ、続いて甲子園で行われました阪神対中日の試合には今や引っ張りだこです。なでしこジャパンが登場しました。4位の快進撃で世界一に輝いたなでしこジャパンの2人。てかすごい嫌だ、お父さんが映る。彼女たちの勢い